阪神タイガース木浪選手と小畑選手のショートのレギュラー争いついに終結しました。ショートのレギュラー争いをさせていた岡田監督がレギュラーの選手を明言する形となりました。レギュラーをつかんだ選手はどっちなのか、そして岡田監督がレギュラーを決めた決め手についても見ていきます。阪神タイガース2023年のショート争いの経緯ですけれども、もともとは小畑選手をショートに起用するというふうに岡田監督は明言していました。小畑選手すごい肩強いなという話があって小畑選手を起用すると、その方針ありきで中野選手をセカンドにコンバートしたという背景もあります。中野選手は小畑選手と比較しても肩があまり強くない、だから守備位置が前になってしまって守備範囲が狭くなってしまう、だからセカンドにコンバートという背景がありました。その時岡田監督はショートは2割ちょっとぐらい打てればいいかなという感じで、あくまで守備重視という方針を打ち立てていました。そんな時に木浪選手の強肩というのがキャンプで目について、小畑選手のライバルとなるという形になりました。小畑選手がレギュラーというところから木浪選手と競うというところに変わったんですね。守備だけでなく打つこともレギュラーの条件に加わったというのがこの時期にありました。ショートは守れればいいと思ったけれども、木浪もいいし打てないとレギュラー取れないな、そんな感じになってショートのレギュラー争いは熾烈になっていったという感じですね。では木浪選手のオープン戦の成績まとめてみましょう。木浪選手のオープン戦の成績まとめです。打率が2割3分1厘26の6、2塁打が1本、あとは単打です。打点が4、盗塁1、エラーが2つ、出塁率2割8分6厘、 OPS が 0.593 という数字になっています。特にキャンプとか中心に序盤から中盤にかけては打撃で猛アピールしていて、長打、ホームランなんかも出ていて、ツーベースなんかも結構出ていた、そんな時期もありました。ただオープン戦最後の3試合ではノーヒットに終わってしまっていますと。守備でいうと失策2ということでエラーが2つ出ているんですけれども、序盤キャンプの序盤とかは特にエラーも多かった一方、徐々にエラーっていうのも少なくなって安定はしてきたかなと、ただミスもあるなっていう印象でございました。この成績トータルで見ると正直昨年までの木浪選手とそこまで大きな向上っていうのは見られないと。今回はレギュラー争いということで小畑選手とデッドヒートしていたので、木浪選手かなり注目されていましたけれども、実際そこまでは変わっていないんじゃないかと、そんな印象になっています。続いて小畑選手のオープン戦の成績見てみましょう。続いて小畑選手のオープン戦の成績まとめていきます。打率が2割7分37の10ですね。長打は1本もありませんでした。打点が3つ、盗塁3、1つの失敗、失策1、出塁率3割4分1厘、 OPS が 0.612 という成績になりました。守備に関しましては、特に序盤は荒かったですよね。キャンプでは1試合で2個のエラーなんかもありましたけれども、徐々に安定してきたかなという印象ですね。特に守備で動きがよく、ファインプレーに近いようなプレーっていうのも結構見られたかなっていうふうに思います。長打は出ていないんですけれども、コンスタントに安定してヒットは出ているかなという感じですよね。また重要な局面での印象的な打点っていうのも、2月3月結構多いかなと。先制タイムリーとか逆転タイムリーとか、そういうのも見られたふうに思います。あとは盗塁3つ、1つ失敗しているとはいえ3つしているということで足も使えるっていう点は大きな強みだと思います。長打がないっていうのはこれからの課題にはなりますけれども、比較的出塁率も高いですし、ショートとしては十分な成績だと思います。では岡田監督はショートのレギュラーを決定したと。こちらについても見ていきましょう。オープン戦の最後の4試合スタメンは小畑選手でした。岡田監督はショートのレギュラーについて、小畑で行くってことやからというふうにコメントしていまして、実質的にショートのレギュラー争いが終結、小畑選手がレギュラー決定ということになりました。岡田監督はどっちかで行かなあかんわけやから、そんなのオープン戦みたいに毎日日替わりじゃないんやから、どっちかで行くっていうことなんやからということで、これまでは併用っていうのも示唆していたんですけれども、小畑選手の固定っていうのが2023年は阪神タイガースのショートも前提ということになりそうですね。小畑選手が活躍できないとか、怪我とかそういったことがなければ小畑選手が完走していくと、それが理想的な流れということになっていくでしょう。では岡田監督が語るショートを小畑選手をレギュラーに据えた決め手という部分についても見ていきたいと思います。岡田監督はショートの決め手について、決め手というか守備といろんな意味を含めてな、全部で、それはこっちで判断することやから、決め手もクソも小畑で行くっていうことやから、そんなん決め手って数字とかで決めるんやったら俺らは関係ないから、
そういうことになるやんかというふうに話しているんですね。なので、守備といろんな意味も含めてということで、守備での動きの良さっていうのは、小畑選手、とても高く評価されていて、岡田監督もここを評価したっていうのは、一つ間違いないとは思います。もともと小畑選手をレギュラーで使っていくという岡田監督の方針があって、そこにライバルとして木浪選手が出てきたという流れで、結局小畑選手がレギュラーで使われていくということで、方針の転換っていうのは正直なかったわけですね。なので、最初からあくまで木浪選手は葉っぱをかける役だったんじゃないかというような話もあります。やっぱり岡田監督は長期的な流れっていうのも見て、小畑選手、若い選手をショートで据えていくっていうのはもう結構ある早い段階から決めていたんじゃないかという声も上がっていました。ではショート小畑選手を名言に対してファンの声も見ていきましょう。ファンの方々の声ですけれども、やっぱり年齢的なポテンシャルとかっていうところを考えると小畑選手を起用すべきだという声は結構多かったですね。以前もこのチャンネルでかなり多くの方にアンケート取らせていただいたところ、7割ぐらいの方が小畑選手がレギュラーで使われるべき、3割ぐらいの方が木浪選手という回答でございました。長期的なチームの成長っていうところで見ても、やっぱり若い選手がショートレギュラーを確立するっていうのはすごく重要だと思います。今年は本当に小畑選手にはこのチャンスをものにして1軍間戦ってほしいという声もありますね。2軍ではもう素晴らしい成績残していますから、もうやることないし、あとはもう1軍で活躍するだけだと。過去に岡田監督が鳥谷選手を使うために藤本選手をコンバートした時と少し被るという声もありました。大橋選手若い選手ですし、鳥谷選手も当時はそこまでものすごい結果を残したわけではなかったんですけれども、コンバートしてまで起用されてレギュラーとして成長していったという背景がありました。木浪というライバルが現時点でいることも大橋選手の成長に大きいと、打てなかったり、怪我してしまったら木浪選手がいるんだよっていうふうに、危機感があるっていうのは成長にとって、すごくいいことだと思います。では木浪選手、小畑選手共倒れしてしまった場合はどうなるのか、こちらも見ていきましょう。小畑選手と木浪選手どちらもこれまでの実績を見ると、1年間レギュラーでバリバリ活躍し続けるっていうだけの実績っていうのは残っていません。なのでどちらも思ったような成績が残らない可能性っていうのも結構あるわけですね。共倒れした時の選択肢としては、やっぱり山本選手とか高寺選手あたり、ショートを守れる選手が候補にはなってきます。ただ両者ともに岡田監督の評価っていうのは現状高くないですよね。山本選手の名前っていうのは全然上がってこないですし、高寺選手にはキャンプで他の選手と見比べると見劣りするということで、なかなか一軍に上がってこれていないという状況ですね。なのでどちらもあまり結果が出ないということになると、中野選手をショートに戻してセカンドにバッティングが素晴らしい成績残っている渡辺亮選手っていう布陣に戻る可能性っていうのもあるかなというふうに、こう外から見ていると思いますよね。なので想定通りにいかなかった時に岡田監督がどう動いていくのか、このあたりは注目したいと思います。以上です。